皆さんこんにちは。チベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビのテンジン・ラックフェルと申します。チベット、ダライラマ法王、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。では、まずヘッドラインを見ていきましょう。元政治違反のチベット人、ガワン・ギャルゼン氏が亡くなりました。58歳でした。中国当局は取り締まりを強化して拘束したチベット人を再教育キャンプへ送り込んでいます。オーストラリアのチベット事務局とチベット人コミュニティは国語でウォークに参加しました。情報国際関係省のノルゼンドマ大臣がアメリカ合衆国を公式訪問して政府関係者らと面会しました。昨年11月の就任以来初めての公式訪問です。チベット人の人権のために立ち上がり、中国の刑務所で17年以上を過ごした元政治犯のチベット人、ガワン・ギャルゼン氏が2月22日火曜日、ラサの病院で亡くなりました。まだ58歳でした。彼はまだ1987年9月27日、ラサで初めて独立派の平和的なデモを行ったデブン総員の総領の一人でした。その後、彼は逮捕されて、ラサの拘置所に4ヶ月間拘束されました。釈放後も非暴力的な政治的活動を通じて、チベットの独立とチベット人の基本的な人権のために活動を続けました。1989年11月28日、ラサ人民中級裁判所は反革命団体への参加、分離主義を扇動、スパイ行為、そして不法越境の罪で彼に17年の禁錮刑を言い渡しました。この長い刑期に加えて、すべての政治的な権利を5年間剥奪されました。NGO フリーチベットの報告によりますと、ガワン氏が2015年2月24日にナクチュの送検で再び逮捕されて、その後罪状不明で3年間の禁錮刑を言い渡されました。愛国教育をめぐって中国当局と対立したために総員を追い出されたとの疑いがありました。2019年3月7日の釈放までラサのドラプチ刑務所で3年間の刑を服しました。彼はチベットの首都ラサトロンデチェン区出身で1984年にデブン総員の総領になりました。チベット人権民主センターによりますと、東チベットカム州ガンゼ県の丹後での大仏日本の取り壊し事件を受けて、中国当局は弾圧に関する情報を遮断しようと、チベット仏教徒と総領への徹底した弾圧を開始しました。先月は少なくとも10人のチベット人が拘束されたことが分かっています。拘束されたのはトロバ村の女性ラム・ヤンキー氏、丹後ナムジャルリン総員の2人の僧侶テンジンニマ氏とダシドルジ氏、ノルバ遊牧民キャンプのツェリン・サムトゥプ氏、そしてその他6人の身元不明のチベット人です。ほとんどの抑留者は丹後の町からおよそ5キロ離れたドロバ村近くのタンナクマにあるいわゆる再教育施設に収容されています。ここは以前警察署でしたが、2010年に丹後で大規模な抗議活動を行ったチベット人が多数拘留された時に再教育施設に改築されました。チベット人権民主センターは衛星写真と再教育施設の写真を入手しました。この施設の正面外観は伝統的なチベットの家や寺院に似せて建てられています。情報筋によりますと、タンナクマ収容施設では再教育以外にも
強制労働や拘束拷問が行われ、天神庭氏は目に怪我を負ったとのことです。ガルマシンゲ大王とキャンベラのチベット人コミュニティは2月21日月曜日、チベット語話者を代用してて、毎年恒例の国際某国語でウォークに参加しました。チベット人コミュニティの代表者は、バングラデシュ、ウクライナ、インド、中国、モン族などの他のコミュニティのメンバーに対しては、チベット語やチベットの現在の人権状況について啓蒙しました。このイベントには、オーストラリア首都特別地域の多文化問題担当大臣タラ・シャイン氏や、オーストラリア首都特別地域の野党党首エリザベス・リー氏らが参加して、某国語の普及と保存の重要性について述べられました。国際某国語では、バングラデシュの主導によりユネスコで承認されて以来、2000年から毎年2月21日に世界中で実施されています。言語の多様性をたたえ、文化や言語の違いに関する理解を含めて、お互いへの尊敬と関与を育む日です。情報国際関係省のノルジンドマ大臣は、2月20日日曜日から1週間、アメリカ合衆国を公式訪問しました。昨年11月の就任以来初めての公式訪問です。チベット問題特別調整官兼国務次官のオルザデヤ氏、国際宗教の自由特命大使のラシャート・フセン氏、人口、難民、移民担当の国際次官ホリ代理のナンシー・ウイツォ・ジャクソン氏、スコット・バスピー氏と面会しました。また、オルザゼヤ氏とは会談を行い、ノルシン大臣は中道レーソンへの確当たるコミットメントとチベット問題解決に向けた積極的なアプローチについて解説しました。今回の訪問は、チベット問題の解決に向けたアメリカ合衆国政権と CGA の今後の関わりを土台を築くためのものです。ゼヤ次官はノルジンドマ氏の大臣就任を祝福して、今後数ヶ月のうちにダラムサラを訪問し、ダライ・ラマ法王と CGA の関係者と面会したいとの意向を示しました。米国国務省でのこれらの会議は、情報国際関係省のノルジンドマ大臣とガルマチョイン長官のほか、チベット事務所ワシントン DC のナムゲルチュルプ大王とダシドゥルプ長官が同行しました。皆さん、これで今週のニュースは以上です。ご視聴ありがとうございました。今週も皆さんにとっては良い1週間になりますように。はい。